今日はですね、桶戸勝山温泉のゆうゆのトレイルハウス紹介します。普通のサイトと比べてめちゃめちゃ広いんですよ。で、手ぶらでグランピングということなんですが、これがオプションで借りれちゃいます。明日天気になれ。はい、お疲れ様です。今日はですね、桶戸勝山温泉のゆうゆのトレイルハウス紹介します。桶戸勝山温泉はそもそも温泉の施設なんですけど、コテージとトレーラーハウスがあるんですよ。で、今回はトレーラーハウスの方紹介します。グランピングやってみたいなっていう人だとか、あとキャンプのライト勢って言われる、道具あんまり持ってないけどキャンプやってみたいなっていう人はトレーラーハウスおすすめです。あとトレーラーハウスで検索してこの動画たどり着いてくださってる方もいると思うんですが、すごくいいトレーラーハウスなのでぜひ最後までご覧ください。トレーラーハウスとは言いつつも、ここの特徴はサイトの広さなんですよ。めちゃくちゃ広くて全部自由に使って OK なんですよね。すごくないですか。普通のキャンプ場のサイトと比べてめちゃめちゃ広いんですよ。ってことはバーベキューやったりだとかもそうですし、あとテントサウナとか2つとか置けちゃいますよ。すごい広い。ここを自由に使える、だからグランピングっていう風なことができちゃうっていうことなんですよね。で、先ほどサイトの広さは説明しましたが、ウッドデッキもついてます。で、これもかなり広くて、もうね、いろいろできちゃうし過ごせます。ここでなので朝食はこっちで取ろうかなとかできちゃうので、この広いウッドデッキも魅力の一つですね。で、このウッドデッキなんですが、ひさしみたいなのがねついてるんですよ。これ結構重要だと思って、例えばなんですが、女性の方であまり日に当たりたくないよっていう方もいらっしゃると思いますし、あと雨が降ってる時に外で何もできないってちょっと残念だと思うんですけど、多少の雨だったらこれ防いでくれるんじゃないかなと思うんで、ここでお食事したりもできるっていうことなんで、それがねすごくいいんじゃないかなと思います。では中に入ってきました。結構広いです。外から見るよりおそらく中に入った方が広く感じると思います。で、ベッドがシングルのやつが2つあるんですよね。でもそんなに窮屈な感じしないです。で、こういう家具とかも置いてあって、いわゆるリビングのスペースも結構思ったよりゆとりがありますね。奥行きもそんなに狭く感じないです。窓がねすごく大きいから開放感があるので、中入ってみるとめちゃめちゃ広く感じますね。で、トレーラーハウスの中にもシャワー一応あるんですが、もともと温泉施設なんで本館の温泉までなんと徒歩1分で行けちゃうんですよね。で、しかも温泉がタダで入れるので、絶対に温泉に入る方がいいかなって個人的には思います。で、小さいけれどキッチンもついてます。あと家電もついているんで、まあ、外でバーベキューしなくても何か素材持ち込んでだとか簡単に調理して食べることもできちゃいます。で、キッチン以外にもめちゃめちゃいろいろ揃ってて、基本的に手ぶらで来て OK なぐらい充実しちゃってるんですよね。なので手ぶらでキャンプっていう風にさっき言ったんですけど、本当にホテルに泊まりに来るような感じで手ぶらで来れるっていうのが魅力です。で、手ぶらでグランピングということなんですが、バーベキューとかそういったグッズを持ってない人も手ぶらで来て OK です。これがオプションで借りれちゃいます。お値段は4500円かかるんですが、こんだけ借りれるってすごいっすよ。結構これストーブですね。上で何か焼いたりだとかできちゃいますし、こういった調理器具も貸してくれるんで、自分で用意するもの何一つない感じですね。で、薪もあるし炭もあるし着火剤もついてるし、手袋だとかもついてますんで、グランピングって言って想像しそうなバーベキューだとか、その辺は一通りできちゃうんじゃないかなっていう感じです。あとは今ここにないんですけど、オプションに含まれているのがストーブっていうめちゃめちゃ有名な鍋あるんですけど、無水調理ができるって、あれはねめちゃめちゃ映えるやつなんで、ぜひ使ってみるとすごいいいと思いますよ。まあ、せっかくなんでグランピングなんで、外でバーベキューやったりだとかアウトドアでお食事するのがおすすめですね。はい、ということで桶戸勝山温泉のトレーラーハウスご紹介しました。普通のトレーラーハウスはね、一線を画すというか、もういろいろやりたい放題できるぐらいのサイトの広さがあるっていうことなんですよ。めちゃめちゃすごいっすよ。ご予約だとか詳しいことは説明欄にリンク貼っておきますので、ぜひ見てみてください。あとご予約はジャランの方でもできるようなので、こちらも覗いてみてください。では桶戸勝山温泉のトレーラーハウスご紹介でした。よろしくお願いします。